本日はオラカルテットジョイントリサイタルにお越しくださいまして誠にありがとうございます。ファーストステージに続きましてセカンドアンサンブルステージへと移させていただきます。まずはじめに演奏させていただきましたこの曲はバッハ作曲オーボエとバイオリンのための協奏曲二単調から第一楽章でした。本日は教会で弾かせていただけるということもありましてバッハの響きのあるこの場所にちなんでこの曲を演奏させていただきました。さてここからはこの4人で演奏させていただきます。はじめに改めましてメンバー紹介をさせていただきたいと思います。はい、まずはじめにサックスのアン・テウです。続きましてピアノを演奏します川辺達恵です。打楽器を演奏します吉田修平です。そして最後になりましたが私バイオリンを演奏させていただきます坂間理恵です。どうぞよろしくお願いします。いよいよここからピアソラの世界に移っていきたいと思います。まずはじめにオブリビオンそれからリズル単語2曲を演奏しますがこの2曲について簡単に曲目解説の方をさせていただきたいと思います。まずはじめにオブリビオンは日本語で